さあ到着しましたけど、暴風雨なんですよね。で今日の夜から大雨なんですよね。それでも人がおるってどういうこと？もうソロっていうことありえへんな、カンソロなんてここで。はい、それでは設営の方をしていきたいと思います。はい、それではね、66幕目この間買ったんですよ、66幕目を。それで今日は面白いカーテントなんですけどね、ロゴスので、それを貼っていきたいと思います。はい、完成。完成？完成なんですけどね。とりあえず上のやつを全部下ろさないとこれが貼れないので。さあ、内装からやった方が早いかもね。できました。あんな感じやね。なるほど。うん、でキャノピー張り出せばまあまあ、うん、いけるんじゃない。そんなに広くもないですけどね。さあ中がどうしていこうかね。こういうのは初めてやからね、面白い。お、こんな感じかな。あとサイド反応はちょっと待って、そことそこと、うん、あっちとあっち、あっちはペグダウンしたんで、雨想定やから絶対雨降るから、もう間違いないから。だからちょっとぴったりきっちり貼っていきたいと思います。とりあえず掲示板作ったので、こんな感じになりましたけど、ワンズ下ろしたいと思います。よし、さあそしたら内装していきたいと思います。何にもできてんかった内装は。意外と手間かかるよねこれ、ピンと貼ろうと思えば。はい、それではね、ベッドメイキング、これ結構大変なのよ。あっちやったりこっちやったり、あの窓に貼り付けたりカーテンつけたりいろいろせなあかんから結構手間かかんのね。はいよ、よいしょ。今こんな感じでございます。いえいえいえ、よし。ほい、ね、座席をもう一番前まで、だここスペースがこれだけあるから、ここに細いテーブルをここに入るようにできるんだな、これがきっちり。でここにテーブルが置けたでしょ。そしたらここに寝袋、あ、狭すぎて取れん。とりあえずインフレたまっているかって思うけどな、いらんやろ、十分やと思うで。インフレたなくても一応銀マットは引いたからワンズと共同やろ。いるようないらんようなって感じじゃない。はい、とりあえず窓に目隠しっていうか、夜、あ、昼寝られへんやろ、夜、専用設計のやつなんでぴったり合うはずですよ。あれ、こうか。
これでぴったり合うはず。うん、OK。よし、これで貼り付けます。素晴らしいね。専用設計はぴったりやもんな。素晴らしい。いや、うまいことできとるわ。さすが。あとは後ろ。ほい。ほい。ダークルームになりました。いいんじゃないこれで。多分寝れると思うよ。はい。ほい。なかなかでしょ？いつもワンズがおるところやねんけどね、綺麗になりましたわ。この下ぐっちゃぐちゃやけどね、この下はでもこれで十分。はい、おいよよ。13度14度やね。全然大丈夫、全然寒くはないですけどね。あ、便利やな何もしなくていいもん。今日ご飯食べに来ただけやもん。だってチーズもつ鍋が食いたくて食いたくてしょうがなくて、どうしても再現したかったのね。シラカップは基本ですね。チーズもつ鍋いいでしょう。一応材料全部持ってきたから、鉄鍋も持ってきたから、それで料理したいと思います。とりあえずお茶飲む。よいしょ。これなかなかいいでしょ。この2つどう？結構な大きさあるでしょ。まあインスタ見てる人はね、わかるんですけどね。僕作ったんですけどね、結構な薄さで。ターナーね、お好み目をひっくり返せるよこれやったら。あとお玉、この玉がめっちゃ大変なのよ、作るのが。一応欅で作りました、両方欅で作りましたけどね。いいっしょこのお玉。ほら面白い形でしょ。ほらじゃあ今日これ使いたいと思います。ちょっとおしゃれでしょランチョンマット引いて、これ引くとね、だいぶ違うんですよね。おしゃれキャンパーになるはい、どうもこんばんは。そしたらね、今日は、チーズもつ鍋を作っていきたいと思います。ネギ、もやしミックス、シャンタン、お味噌、木綿豆腐と椎茸ね、木綿豆腐、椎茸、豚バラ、もつ、マルチョウかな、玉ねぎとチーズで、鉄鍋で、やっていきたいと思います。では開始。一味唐辛子、唐辛子、本当はホールがいいねんけどね。
一味の唐辛子、ね、こんだけ入れたら辛いじゃん。よし、それではこれを火にかけたらシャンタンとお味噌、ちょっとだしだ使うかな、これだしだね。はい、それではお酒を入れます。お酒ちょっときついか、ゆっくりで、だしだ、だしだ、まああんまり入れなくてもいいけどね、だしだ、だしだでしょ。でちょっと後でアク取る。よいしょ、今は酒とだしだを入れただけ。そこにシャンタン、よいしょ、シャンタン、もうちょいかな、でもこんなもんやと思うで。よし、あとは味噌、目が白い、いい感じ。はい、それではねチーズの方を入れたいと思います。ここにチーズ入れるんだよ。んーだー、ちょっと足らないからこれも持ってきた。えい、これで多分十分入ると思う。よいしょ、はいよ、これで OK。それでは閉館、しばしお待ちを。なので蓋オープン。あーうまそう、こっちも熱い、ご飯も炊けました、もつうまそう、ほれよいしょ、もつチーズ、おお素晴らしい、めっちゃうまいぞこれ。よし、ほいよし、それでは食べていきたいと思います。こうしといて、でこれ珍しいでしょ、ブリのふりかけ、ブリやで、こんなもん手に入らないもんね、もらったんですけどね、これがまた美味しい、最近なんかこれめっちゃ美味しくて、うん、これよく食べてますけどね。よいしょ、はい、それでは食べていきたいと思います。いただきます。さ、どんな感じかな、もつがどんな感じかな、うん、うん、あーチーズの分コクがすごい出てる、でシャンタンがちょっと効いてるよね、美味しい、うん、美味しいけど、うん、これめっちゃうまいぞ。豆腐うまっ、あこ、食べてる間はこんな感じですね。椅子の後ろにおるから、ここにおるから見えへん。
あれ全然食べられ、なんでやろう、山ほど余った。あ、お腹いっぱいや。めっちゃ残ってるで。さあ、そしたらこれちょっと置いといて、ご飯もいっぱい残ったから半分も食べてないでな。なのでこれ置いといて、あとおじやにして食べようかなと思います。それではとりあえずごちそうさまでした。寒くはないですけどね、これからずっと雨やで、もうやむことないと思う。さあ、ワンズは元気に外にいるんですけど、ああ入ってきてるわ。よし、そしたらもうちょっとライブが10時からやから、もうちょっとゆっくりしたいと思います。それではね、ライブも終わったので、もうええ時間ね、もう12時やもんね。12度10度、まあそんな感じやね。でこれもつの、これが残ってるので、ご飯入れて食べたいと思います。しかしすんごい結露、もうなんとかしてっていうぐらい、さすがシングルマークにすごいよ。もうなんかえらいことになってるもん、びっしゃびしゃ。よし、これでどうや、これでめっちゃうまいのができるやろ。ここに入れて食べたら、はい、それではできたので食べたいと思います。うほほー、うまそう。よし、ええ感じにできた。よし、旨味が全部詰まってるよ、このおじやに。具も全部入れてるわ。うまそう。よっしゃー、さあ、そしたらいただきたいと思います。うん、全部詰まってる、もつもまだ残ってるし、箱、うん、もつが甘い。よし、
はい、結局こうなりました。あんまいつもと変わらんような気がしますけど、どう取ればいいの。ここわし、これわし、狭い。そんな感じですね。よいしょ。で、私の足、こんな感じっすわ。それでは寝たいと思います。では皆さんお疲れ様でした。雨がずっと降ってる。どうなってんのよ。なんかめっちゃ狭いねんけど。よいしょ、どこにおんの。そこにおんのか。で、ラッシーがおって、ここがおんのか。なんか、わしめっちゃ狭いねんけど。寝ます。はい、おはようございます。よいしょ。なんかもうようわからんけど、どうもよ、はいよ、はい、さあお昼になったんで片付けて帰りたいと思います。ずっと雨、えらいことになってたよ、なんか知らんけど雨。よいしょ。さあそして片付けて帰るかな。はい、それでは帰るランドリーをしていきます。おお、まあこれだけやから。雨すごいけど、はい、片付いてきましたよーっと。いや、あんたたちはしょうがないね。雨だもんだって、外出れないもんだ。こっからさ、どうやって片付けていこうかな。あのね、ここくっついてるのね、この天井で、この上に荷物入れるとこがあるのね。ってことはこれを崩さなあかんわけ。そしたらどうしたらいい。めっちゃめんどくさいっしょ。こんなん無理、乾かさないと。こんなん無理、乾かさないと。なのでくるくるくるって巻いてもその辺にポンって積みますわ。綺麗に片付きました。さあこの冬これで最後。次は皆さんに会えるのは3月15日かな。それまではキャンプはお預けです。それでは皆様お疲れ様でした。